い、皆さんおはようございます。というわけでですね、今日は8月29日土曜日でちょうど6時を回ったところですね。カラスがしきりに鳴いておりますが、果たして何か被写体は見つかるのでしょうか。すごい大きいトマト。あ、すごいですねこれ。実、サザンカの実、ツバキの実。なんだこんな大きい実になる。すごい面白い。秋に実がなるんですね。朝からちょっと面白い発見でしたけど、あんな見たことないです。私あんなツバキとかサザンカとかあんな実がなるんですね。あ、ハゼの木だ。この木は来まへんで、気をつけた方がいいですよ。この葉っぱ、これやばいですから。ハゼ負けっていうのかな、ハゼの葉っぱで負けちゃうっていう、失神ができる。よく子供、なんか小学校の時にクラスメイト、クラスの子とか冗談で触ったりしてすごい負けてた子いましたね。ブチブチブチってなんかつながってブツブツができるんですよ。怖い。なんか水ぶくれみたいなのがつながってビビビビビって、で秋になったら葉っぱが真っ赤になって黒いハゼの実っていうのができるんですよね。ハゼの実って、ここにもあるじゃん、ハゼ。うわ、ここにもハゼの木がある。お、結構多いですねここ、ハゼの木。おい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 、と気持ち悪いからすぐ分かるんですよ、ハゼの葉っぱって。左右対称に生えてるんで葉っぱがね、ですぐ分かりやすいんですけど、まあそんなことはいいですわ。なんかないかな、お花を取りたい。面白い形をした木を見つけました。これを取ってデタッチしたいと思います。はい、というわけで本日もご視聴ありがとうございました。このチャンネルはアマチュアカメラマンパークによる撮影ブログチャンネルです。これからもいろんな撮影にチャレンジします。この動画が良かったらグッドボタンと
チャンネル登録をよろしくお願いします。